リンゴルフの視聴者の皆さん、こんにちは。若菜です。カメラマンの山ちゃんです。今回はここ大厚木カントリークラブ本コースの西側を9ホールラウンドしてもらいます。リンゴルフですが、今月から毎週金土日はゴルフ女子の皆様にご出演いただき、ゴルフのプレーやトークを楽しんで見ていただける動画を配信していきます。ちょっとミッションゲームを楽しんでもらえるのか分かんないですけど、ミッション、はい、ちょっと用意してます。頑張ります。お願いします。お願いします。レッツゴー、ゴー。はい、3番ショートホール終わりました。スコアの方はこちらはパーを取れましたのでビンゴ。真ん中のパーとワンオンも丸することができました。この企画でちょっと初めてやってるのが、はい、今この撮影 のやる前にインスタで質問を募集してるんですね、うんうん、そうでした。なんでフォロワーさんとか視聴者さんからちょっと質問が来る、うんうん、はず3、4時間だから分かんないけどウェア紹介っていう項目があったかと思います。ありました。ウェアの方ご紹介させていただきます。はい、通販番組みたいな、ちょっといいよ、はい、まずこちらのサンバイザ ーパリーゲイツさんのミッキーのサンバイザーです。ちょっと私の気持ちを代弁するかのようなパルボギー書かれておりますお気に入りです。で、ウェアの上はキスオンザグリーンさんのトップスです。結構普段着みたいなデザインなので、かわいいですね。割とゴルフっぽくなく使いやすいです。はい、でまだ日差し強いんで私アンダー着てます。アンダー大事、日焼け防止。スカートはレザレクションさんのスカートです。結構お気に入りです。これめっちゃ可愛いんですよ。本当デザインがね、大人っぽくてどんなウェアにも合わせやすいです、うん、一押しです。でソックスがこれはジュアンドロッペさんのソックス。足短いけど長めの靴下で足長効果ですシューズフットジョイさんのシューズ履いてます。ずっとゴルフ始めてからフットジョイさんのシューズばっかり履いております。結構普段も白黒を着てカッコつけたいと思いつつ、カラフルな上を着る時もあります。今日は白黒目で来ました。ありがとうございます。はい、さあ4番ロングです。あー、景色最高景色最高。あの景色見えないです。逆光最高お天道様に向かってよし、今度はいなくならないでくれよ。おー、ナイスショー。これは良さげー、一安心、ほっとしました。ほブラインドってどういったか見えない。しかも小川あるっぽいですね。こっからが勝負ですから、ロングホールすごいショット、景色ですよね。すごい、はい、ドライバー打ちましたが、なんかこんな景色だとつい知らず気持ちよく打ちました。ギリギリセーフでしたそうだね、だいぶあとちょっといったらだいぶアウトでしたねまあラッキーということで、2打目、まだまだ270とかあるので普通にユーティリティで打っていきます。ちょっと顔上げそうになるけど上げないで綺麗に打っていきたいな。お、ナイスです。気持ちいい、いいですね。ロングいい感じ、いい上出来上出来。若菜ちゃんって今レッスンとかって受けられてるんですか？今はレッスン受けてないんですけど、ゴルフ始めたての頃は受けてました。あ、結構ゴルフ始めたての頃はもう週に 2,3 回とか。あ、そうなんだ。根性で行ってました。すげえレッスンがちょっとお引越しで遠くなっちゃって行けなくなっちゃって、まだ良い市に巡り合えず結局レッスン行ってないです。今もチャンスがあればレッスン行きたいなって思ってるんですけど。あ、そうなんですね。なかなかないですね、レッスンの巡り合いが。そのぐらい打てれば全然いいと思うけどね。いいですかね。ちょっともうビューティースイングに憧れてるんで。あそうすると見てくれる人が。そうなんですよ。帝都私の師匠にはビューティーじゃなくてスコアを追求しなさいって。あ、一緒に回る仲いい。そうなんです。仲いい友達を師匠と崇めているので。
その子の言う通りにやったらでも上手くなってますよ。いいですね。本当感謝。パターンもその子から借りたままです。おおあそうなんだ。はい。ちょっと出てくんないかなこれに。言っときます。おしゃべり面白い師匠なんで。本当ですか。じゃあ3打目残り打ち上げ込みセンター97ぐらいって出てます。いやー迷うんですけど9番でまた打とうかなと。ちょっと砲台っぽいですよね。なんか右に外したら落ちてっちゃいし左なんか可愛いバンカーがちらっと見えるからあれも入れたくないな。あーちょっと右行ったかな。キックがどうかな。行ってみます。なんか今バランス崩した。バランス崩しました。結構傾斜きつくて、おっとっとおっとっとなってた。おっとっとゴルフ。いや3打目右におっとっとしてしまいまして、距離はこれも距離はいいんですよ、言い訳ですけど。4打目はチップインを狙って行きたいです。54度でこれも打ちます。弱いか。おーでもなんか結果オーライ。うん、うん、おいいいいよ。オーライ結果オーライでした。嬉しい。これ入れたい。これ入れた。宿敵パター。はあ、ちゃんと大事にしよう。神様見てますからねこういうところ。よしよし。読んでる。ライン読んでる。ライン読んでますよ。メイキャディ。うちの子メイキャディですから。いやこの距離。まっすぐ。まあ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 。引っ掛けないように。トントントンのリズムで。トントントン。トントントン。よし。トントントン。パー嬉しい。ナイスです。パーでーす。ありがとうございます。師匠ありがとうございます。よくやった。よろしいよろしい。いやありがとう。いつもグイグイって入れるけど痛い。ごめんねごめんね。えということで4番パーを取りましたのでもう一個じゃじゃーん丸。イエーイいい感じでございます。ワンパット。ワンパットもおお来ましたね。そしてウェア紹介もしましたのでおお盛り上がってまいりました。では次のホールに行く前に、はい、クラブ紹介で、うんうん、ま、全部っていうよりもなんかこれ気に入ってるみたいな。はい紹介します、はい。まあ、やっぱりアイアン系と。あアイアンす、ね、気に入ってますね。アイアンがよいしょこの子です。オノフの2022の赤です。はいかっこいいんですよ。こんな感じシャフト純正のものですね。フレックスが R2。 あメンズなんですね。そうなんですよ。メンズの R より柔らかいレディースの A に近いというこの絶妙な絶妙な硬さが私を安心させてくれております。しかも年式とか言えてすごいですね。そうなんですよ。もう結構調べてシダも行って。そうなんだ。そうなんです。始めてから4年ぐらい同じクラブ使ってたんですけど去年初めて買い替えてそれからやっぱりスコア伸びたんでアイアン本当に大事だと思います。で同じくウェッジが14使ってます。はい RM4 でございます。で度数が50、54、58でこれも本当気に入りでただこれもメンズなのでウェッジのシャフトがこれリシャフトしたんですよ。よいしょこれで映るかな。すごいこと言ってんだけどゼロス7でございます。70g ってすごいですね。なんか普通なんかこうできてるものを買うっていう、うんうん、そうですよね方が多いと思うんですけど。そうですよね。えそのリシャフトって誰かに教えてもらったんですか。これが合ってるよとか。いやこれも私が
アイアンを買い替えた時にお友達の師匠に相談しまして、重さをちょっと重すぎるんじゃないかと、もともと純正のが、うんうんうん、でただカーボンシャフトにするのもなって悩んでて、そしたら 70g 台のこのいいシャフトあるよって教えてくれて、それを買い、メルカリで買い、さらにそのメルカリで買ったシャフトとこれを持っていい工房さんはないかと探し、口コミで聞きました。ひもんやの近くにあるところに持ってって差し替えてもらいました。すごくないですか、私すごいすごい、この50、54、58で探しててこのゼロス7、3本そのまんまメルカリにあったんですよ。あ、それはいいですね。もうこれ運命だと思って、間違いない、ウェッチ用のこんな3本があるなんてなかなかないじゃないですか、超買い得で、確かに確かに買いました、差し替えてもらいました。本当いい感じです、これお気に入り。バランス的には多分ちょっとウェッジ重いんですけど、こっち 47g とかでこれ70いくつなんで、うん、でも全然ウェッジだし重いしいいかなと思ってます。結構やっぱその女性用のウェッジだってやっぱ軽すぎちゃうんですね、うん、皆さんそのちょっとやってくると、うん、でヘッドも軽くできちゃってて、そうでじゃあメンズ買おうってなると長いとか、うん、長い重いとかで絶対そういう風にリシャフトとか、うんうん、で中古だと探すの大変じゃないですか、うん、そう結構ウェッジはおすすめです。そう、女の子は悩まれる方多いですけど、でもすごいいい、いいと思います、いい選択です。あとすいません、こだわりうざくて、これが多分49度なんですけど、やっぱり49度なんですけど転がるんですよ。なんで1度しか違わないんですけど、ウェッジも50度から入れてます。すげえ、はい、でも14さん本当に49か48かな、14さん本当に止まるんで、回し物みたいな回し物みたいな感じなんですけど、はい、おすすめです。止まるよ、14は止まるで、はい、です。感動しちゃいました、買ってもう離れられないです。でもなんか女性の方に泊まるって言ってもらうと嬉しいかもね、うん、そのメーカーさんっていうか、女性の方ってやっぱどうしても男性と違ってヘッドスピンもないからスピンってかけづらいと思うんですよ、うん、そうですよね。その女性の方でも泊まるっていうエッジはすごいです。本当に止めようとしなくても止まるんで、もうありがたい。あとは腕が追いつくのみです。追いついてます。でも一度違いを入れるとかやばい、やばいっすね。はあ、もうここら辺は本当に師匠と相談しながら決めました、お気に入りのクラブです。上はちょっとこれからいじっていこうかなと思っております。いじる、いじっていこうかなと。何やじゃないですか。だんだんこっちの楽しくなっちゃう、皆さんもそうですよね、きっと。面白、はい、以上私のクラブ紹介でございます。一下ろしセンター108ちょい上げ、打ち下ろしだし9番にしよっかな、やっぱり。ちょっと右、おー、うん、ナイスです。とりあえずいい感じです。とりあえず乗れば OK です。乗れば OK。 いやーバーディー狙っていきたいな、せっかくだから。いやちょっと遠いか、若干フックするかな。よし、いけー、あー、惜しい、もうちょっと。よし、集中してトントントン、はい、パーです。ナイスパーです。きっと安心です。ほう、ほっとしました、ありがとうございます。いい感じに折り返しております。いいですね、いい感じですよ。ちょっと2番目のホールはなかったことに今してるんで、いい感じです。ボギーですってこと、パーです、ボギーです。あれは噛み合わなかったですね。そうですね、ちょうど右ってちょうどどっかに、ね、全部プラスになることを全部 やってるんです。ああ鼻を含みんだ。はい、じゃあ、このホールはあのミッションゲームの項目の一つの、うん、ホール紹介を、はい、ちょっと若菜ちゃん一人で、はい、まあ、って言っても僕いつもヤードしか読んでないんですけど。いきますよ、じゃあよいしょ、お願いします。よいしょ、はい、はい、西コースのちょっともう6番パー4になっております。
レディースティー結構前です。ちょっと見えづらいんですけど、あの右側のちょっと色の違う木のふもとに旗見えてございます。左グリーンだと結構周囲にバンカーがあるんですけど、今回右グリーンなのであんまり気にせずバンカー打てるかなと思います。狙い目は右でございます。私の球筋としては旗の方に打って右にヒュッと来るのが理想。あ、左ワンペ、右はセーフでございます。危ない危ない、よいしょ。うん、うん、狙い通り右の方に打てました、うん、いい感じです。もういつでまでですね、コース紹介いけますね。はい、もうコース紹介の時は呼んでください、じゃあ天の声で、天の声で参加させてもらいます。天の声、天の声でしてください。天の声は僕で十分です。みんな天の声になっちゃう。天の声の座を狙っていこうかなと。みんな天の声になっちゃう。ちょっとバンカーかかるな、うん、はい。というわけでドライバーはいい感じで本当吹き流しの右側に来ました。いや、バンカーがね気になるんですけど、ですけど、まあまあまあ入ったら入ったで仕方ないということで打っていきましょう。超えて、おお、いいキック、最高にキックしましたね。狙い通りですよ。すごい狙い通り、ラッキーですね。いいキックって項目ないですか？ないですね。ミラクルショットとかないですね。いいキック作ろうかな。ジャッジ僕ですもんね。そうですよ、主観が。自分が王とかなんか言ってればいいですよね。いいキック。いや、でもこんな風に自分のスコアとかラウンド普段見返さないからありがたいですね。振り返るもね、まるっと1ホール取っていただくことなんてないんで。確かに、なんかあの別なんだけど、うんうん、あの選手の子とかの密着の動画とかで、うんうん、それで当日の悪いとこが分かったっていう子もあると思いますよ。普段こんな風に私打ってるんだって絶対自分のイメージと違うんで、ありがたいな。すげえ、超のいい感じです。いい感じです。いい感じ。バーディーちゃん入れたい。すごいいい感じ。ナイスキックでしょ。初グリーン外してましたね。ねえ、最高ですね。こう来るよなと思って打ったんで。そっか。すげえな。ポジティブ。グリーンを外して寄せるっていう。テクニカルです。ポジティブ。ポジティブ。ポジティブテクニカルショット。いや、そんな切れなさそうな気もするんだよな。左見る。よし、バーディートライ。残念だけど今日はあとちょいだな。まあまあまあ、ピナイスパーです。パーです。あとちょい、惜しいですね。バーディー取りたい。あ、若菜ちゃんメインなんでセンターじゃないですか。しっかり映りました。私たくさんアプリ何使ってますか。ユーライク結構多いですよ。みんなユーライク、こだわりのモードとか。あ、私あんまない。なんか顔がちょっとシュッとなればいいなぐらい。だから色味は淡い感じ。色味、私オリジナルです。フリターなし。うーん、結構色味変えようと思えばすごい全然違いますね。あ、でもオリジナルでやってるんだ。私オリジナルです。加工自体もしないで、よっぽど髪ぐちゃぐちゃとかじゃなければこのまんまアプリで撮って出しちゃいます。髪ぐちゃぐちゃもう、え、治るんですか。私フォトショップ使いますので魔法の使い手です。やべえ、私アプリじゃねえじゃん。私本格加工できますので。やろうと思えば全部キュッキュッキュッできちゃいますので。あ、でもそこまではしてないです。めんどくさいからやらないです。そうっすよね。